る限りはどこまでも探し続けるホイレグラー好久不见呢，谢谢谢谢谢谢，小林哥，谢谢。優しい言葉に惑わされ驚きとだけを信じてるのよ。谢谢，谢谢各位好朋友欣赏我的101首，谢谢谢谢谢谢。阿芳，谢谢谢谢阿芳，在后面嘛喊做阿芳啦，谢谢啊，阿芳哥，拜拜。欲しくないあなたがあれば幸せよ私の願いはただ一つ骨まで愛してほしいのよ俺まで愛して谢谢